ちくしょう。ボラってもしかして二重人格なのかな。知らないうちに木馬やったり、どっかの女といいことしてたりして、ひょっとして幽体離脱でもしてんのか。うひひひひひひ、体は透けていてもすごくたくましいのね。もちろんさ。さあ、限りなく透明に近い時を過ごそうぜ、ベイビー。